暗くなりそう。購入不審者。めっちゃ良くない？違った青い子どこカトルチーズだ今日なんかせんのつまみ伝説のあの料理をあの時どうやって作ったか忘れたけどゲルマ料理をあれマジでそんなに足元にあった動画を再現しよう。守り神2つとったの。置いたらいい。これどう置くん？そういうこと。オッケー。これちょっと待てよ。あっちは高い。みんなで一緒に。
めっちゃうまそう。めっちゃうまそうなんだけど。すごくね。いい？キムチ食べてみて。やだ。切る？あ、でも上げてから。あ、そう。焦げる焦げる。もうちょっと。これ落としたら最悪だな。そういうこと言わない。そういうこと言わない。はい。いくよ。うん。お、できた。めっちゃいいじゃん。めっちゃいいやん。イエーイ。危ねえ。危ねえ。また音入っとるよ。俺っぽくていい。音溶けてるやん。うるせえな。お、熱っ。焦げてる。あった。やった。
ね。